待たせいたしました。急行海老名行き、まもなく発車いたします。ご乗車になりましてお待ちください。次の二俣川で泉野線湘南台行きに接続いたします。
到着、出発遅れましたことをお伝えしてあげます。お客様のご利用に次第すぐの発車となります。前のお客様に続いて車内の中ほどまでお進みください。2番線から各駅停車湘南ラブ1番線八幡方面海老名駅発車いたします。島原にご注意ください。1番線では閉まります。